術べ荒ぶる峠舞吹け。かの者の剣となれ。
通してもらう。私の剣を抜けてみるがいい。何も。力が湧き上がってくるよ。突撃する。よし、今だ。ニコリス様、配置につきました。いいぞガリウス、そのまま敵を蹂躙するがいい。荒ぶると舞い吹雪け。来光のスキルがてバルディアのレディ、貴
様を殺してやる。陶器の渦よ、巻き起これ。腕を鈍らせるわけにはいかんからな。ガリウス。ダメか。ディゴス陛下、我が部下の島。かの者の剣となれ。